はいどうも、おいキムチです。今回もダボダボ3やっていきたいと思います。ということで、皆さん、おいキムチ、ついにリコモード、プレイいたしました。はい。というのね、2月24日の配信中見てた方わかるとは思うんですけども、なんとたまたまね、PT サーバーの方で今リコモードの方ができる 0.5 パッチが一部入っていまして、で、そこでたまたま、本当はクローズとね、グループとかでテストで開催されていたものなんで、本当はできなかったリコーモードなんですけども、たまたまサバのバグがなんかでリコーモードに入ることができまして、まあ、実際プレイしてみました。はい、まあ1回だけなんですけどね。でそこで分かった情報と、あとどういうゲーム性だったのかっていうのとかを、まあもろもろね、詳細の方を今回お伝えできたらいいかなというふうに思いますと。で一応プレイ動画の方は撮ってはいるんですが、まあ、正直ちょっと情報開示していいのかどうかっていう部分がグレーゾーンなところが多いので、もうちょっと考え次第、もしね、できそうだなっていうふうに思ったら、ちょっと情報開示していこうかなというふうに思っておりますと。はい。で、まずね、どういうゲームなのかと言いますと、バトロワです。はい。多分バトロワです。っていうのも、普通のバトロワとはちょっと違う感じかな。2軍に分かれて戦うバトロワだと思うんですよ。っていうのも、まずツイッチのカテゴリーの中でバトルロワイヤルって書いてるんですよね。まあ、その時点でえって感じだと思うんじゃないですか。で、まずバトルとしては50人がサーバーに入れるっぽいです。で、50人がサーバーに入った状態で、攻撃と防衛側に分かれると。で、防衛側は HVT かなんか HVI みたいな、そんな名前の拠点が5つだったかな、あって、で、あとは殲滅するかみたいな感じで、逆に攻撃側はその HVT っていう拠点を攻めるか敵を殲滅するかみたいな。で、リスポーンすることはできないモードでした。はい。ちょっとね、今までね、5on5のルールだよとか、あと、まあ、拠点一つを取り合うゲームじゃないかっていう風な感じの想像はしてたんですけど、まさかのね、完全なバトルロワイヤルっていう感じになってましたね。はい。ちょっとそこがね、ちょっと予想外というか、ものすごくちょっとびっくりした点かなっていうふうに思うんですけど、まさかのバトロワっていうね、もしかするとまだちょっと1回しかやってないんで詳しくは分かってないんですけど、もしかするとバトロワじゃないかもしれないんですが、多分あれはね、バトロワじゃないのかなっていうふうにはすごくね思うんだよね。まあ多分あの配信見ててね、一緒にやったって人も中にはいると思うんですけど、いや、ゲーム性的にはね、結構面白かったっすね。なんか、キルストリークが出せるとかそういう概念のものじゃなくて、もう完全にほんとね、この TDM とか、ウォーゾーンとかの別ゲーの感じでした。マップなんですけども、マップは結構な感じでブロック分けされておりました。まあね、右上の人ブロック、右下の人ブロック、左下の人ブロックみたいなね、真ん中の人ブロックみたいな感じで、結構大きい形でブロック分けされてて、10個ぐらいでブロック分けされてるのかな。っていう感じの、ルールで、で、時間が経ってくると、そのブロックがエリア外になっていくっていう感じで、だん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 エリアが縮小していくっていう感じのルールですね。で、一応バギーとかも存在するし、あと武器の制限とかも多分ほぼほぼないんじゃないのかなっていうふうに思ってたんですけども、で、一応それが PT サーバーの方で入っています。はい。ただね、まだ PT サーバーでは、まあ、先ほども言ったんですけど、クローズドテストの段階なんですよ。ということは、今までね、サインアップしてる人とかが、できるっていうモードなので、まだ一般向けには公開されてないです。はい。ということで、ね、まだ追いキムチもね、たまたまその1回ができただけで、2回目、3回目はできてないんですよね、実は。ちょっと悲しいことにね、もっとやりたいところであったんだけど、結構何回も連打しててもサーバー自体はあるんですよ。リコーモードっていうサーバーはあるんですけど、何回も連打しても入れなかったんで、まあ多分そういうことなんだと思います。ということでね、まあ1回しかできなかったけど、まあ、ここから追いキムチの感想なんですが、面白いね、新しい試みだなっていう部分ではすごく面白い、いいことだなっていうふうに思いますと。ただ動きの回転とかがぶっちゃけされてるのかどうか、一応今回のパッチって 0.5 パッチ量なんですよ。びっくりしません？もう 0.5 パッチなんですよ、実は。えって、 0.4 パッチ出たのってまだ1ヶ月も経ってないので、多分まだ2週間か3週間ぐらいしか経ってないんですよ。で、それでね、 0.5 パッチってすげえ早いんですけど、ただね、悲しいことに 0.5 パッチで動きの改善がぶっちゃけそんなされてないんじゃないのかな、あれきっとっていうレベルだし、
あとそもそもサーバーまだラグいし、あと、まあ、戦車の変な挙動だったりとか、あとなんかそこら辺のねバグみたいなのまだ完全に治ってるわけではない状態で進んでるっていうところはちょっとどうなのかなっていうふうに思いました。で、あとね、あ、そう、リコモードでも言い忘れてたのが、戦車とかは出ません、多分出ません。それはあの私のやってたモードで1回も出てないですね。あの本当にプレイヤー VS プレイヤーって感じのゲームだったんで、まあ、そこら辺はね、あのまあ気にしなくてもいいのかなっていうふうに思います。ただなんか圧倒的に攻めが不利なのかなっていう風な感じでしたね。正直なんかスナイパーが強くなっちゃうルールなのかなっていう風な感じかな。うん、マップがやっぱりこのままのマップを使ってるわけなんですよ。多分ウォーゾーンのこのままのマップ、ウォーゾーンの多分ミニの方かな、普通のウォーゾーンの ラージな方じゃなくて、多分ミニの方を使ってるはずなんで、マップがあまりにも広いと、でマップがあまりにも広いとどうなるかっていうと、スナイパー合戦になるんですよ。スナイパー片方持って片方 AR 持った方が強いみたいな感じになっちゃうんで、そこがちょっと微妙かなっていう風な感じでしたね。なんかまあ修正の余地ありかなっていう風な感じですね。だからあのバトルロワイヤルと言っても本当新しい感覚のルールだなっていう、なんか今までになかった。だって今までね50人戦うバトルワイヤルで、かっこバトルワって基本的に武器拾うじゃないですか。武器拾ってなんか降下してきて、そこで要は100人とか50人とか60人とかで戦って1位を決めるみたいなバトルだと思うんですけど、なんかどっちかというとチーム戦要素もあるし、だけどなんか拠点制圧だったら殲滅するみたいな要素もあるって感じで、ちょっとまあちょっと言葉で表現するのがすごく難しいモードなんですよね。だからまあね、もう1回か2回ぐらいは一応やりたいなっていうふうには思ってはいるんだけど、ちょっとうまく表現できないかな、これ以上は。はい、まあ俺もね、リコーモード出してくれたっていうか、そういうとこはすごくいいとこだなっていうふうにはワールドボス3では思ってはいるんですけど、ちょっとね、最近の話をしますと、あまりにも最近ちょっとね、情報量がね、ワールドボスで更新される量がめちゃくちゃ多いんですよ、ここ最近だと。もう1日とか2日おきぐらいにもう新しい情報でバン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 入ってきて、あの公式フォーラムの運営の方が追えないぐらいね、情報を提供できないぐらいにパッチが入っているんですよ。なのでちょっとね、私の方で情報漏れしてる部分も多々あると思うんで、まあ、よかったらね、この情報漏れてるよとかっていう情報がありましたら、あの池淵のコメントの方でも教えていただけるとありがたいです。っていうのも本当ね、最近マジで追えなくて、ちょっと配信の方でも言ってしまったんですけど、本当にね情報が追えないんですよ、ワールドウォース3最近たくさん情報がありすぎて、だからねどうしようかなっていうそのレベルなんですよね。まあ、ただねリコーモードはね本当に面白いモードだなっていうふうに思ったんでね。はい、ちょ最後ねクラッシュしてしまったんで今別撮りしてるんですけども、まあ、肝心なねリコーモードのプレイ映像なんですが、雰囲気的に上げて良さそうな雰囲気出てましたら、動画の方はアップしようかなっていうふうには思いますと。ただ配信の方ではね若干映ったとはいえ、やっぱりまだ情報開示しちゃダメってなっていると、やっぱ私のチャンネル的にも微妙かなって、あとゲーム的にも微妙かなっていうふうに思うので、まあ、そこはねフェアにしたいかなっていうふうな感じで、私のこの情報だけで皆さん我慢してください今のところは。はい、で、まだ一般向けにはね公開されてないということで、まあ多分他の人もできないんじゃないかなっていうふうには思います。でテストサーバーの方ではもう 0.5 パッチの方が一部実装されてはいるので、正直何が変わったかなっていうところはあるんですけど、まあよかったらやってみてください。で、もしかしたら他のゲーム他の動画とかで多分上げるかもしれないんですけども、MP7が、実は別銃になっています。はい、そちらの方もね詳しく知りたいなって方は、まあ一応動画も上げるとは思うんですけども、まあぜひとも PT サーバーの方で確認してみてください。実はね MP7 ではなくまた違う武器だったという感じですね。はい、でまあリコーモードねまだ作り込みが甘いなっていうのと、あとはまあ、ちょっとバランスが良くないかなっていう風な感じが多く見られたかなっていう風な感じですね。ただ今回のバトロワモード、まあ、多分あれバトロだと思うんですけど、あのモード出したことによって正直どうなのかなっていう風な感じですね。ちょっと俺もまさかバトロワって感じのああいう風なルールだと正直思っていなかったんですよ。あのエリアとかが収縮されていくみたいな感じの、本当に
これよく考えてみたらバトロワじゃねっていうね、あのやった後に気づいたんですけどという感じなんで、なんかいやーこれどうなのかなっていうね、わざわざ3300円も払って買うようなまあルールではないけどんで、なんかこれがねいい方に出るかそれともね悪い方に出るのかちょっと微妙なところではあるんですけども、まあ、時期も時期で相当悪いしね、エーペックスとかっていうバトロワがあったりとか、バトルフィールド5がバトルロワイヤルモード出すとかっていう風に3月とかで言われているので、なんか BF5 に対抗してきて作ったのかなっていう風な感じがちょっと否めないですね。はい、私お気持ちとしてはちょっと 5on5 のあの競技性の高いルールもちょっと作ってほしいかなっていう風な感じです。はい、ちょっとあのモードだけだとね、何で大会開くのかなみたいな、もしかしてあのリーコーモードで開く気ですかみたいな、ちょっとそういう感じになっているので、まああの今後ね、今後もしかするとあの実はバトロワじゃない可能性もあるんで、ちょっとなんとも言えないんですけど、今のところ一応バトロワっていう風な感じの予測が一番私の中では高いということで、はい、まあ、ぜひともね皆さん、あの続報をお待ちくださいということで、今回の動画はこれぐらいで終わりたいと思いますと、ぜひともねチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。あのチャンネル登録していただけると私のモチベーションにもつながりますので、あのコメントの方もよろしくお願いいたします。はい、ということで皆さんお疲れ様でした。